しいってなっちゃう。投げても驚くだけだと思う。あ、また発見。どこ？ああ、木の持ちちゃう。どこ？ほら、緑のあれじゃん。あれ？だって俺が投げたバットじゃないよ。こうやってやったら絶対来ないよ。こうやってやってバラバラバラ。僕一回魚触ってみたいな。魚触ってみたいって言ったんだよ。して。俺絶対いけると思う。キャッキャーって言うとね、たまに来るの。キャッキャー。どう？ね、今何匹目？ああ、14匹。これ11匹。あっちで。俺がトイレ行ってる時。俺がトイレ行ってる時釣れたんだ。来た。来た来た。ああ。これは戦いしんといけんな。できた。あとなんだったっけ？魚の名前。これのさ、この乾電池って君の車じゃなかったら何でかな。あれ何あれ？スタンドに。あれ何？